皆さんこんにちは、ダイスです。今回はペーパーマリオ折り紙キングやっていきましょう。早速手に入れた。骨を使ってワンワンを餌付けですで、これ終わったので、この奥にある忍者屋敷に向かいたいと思います。普通に行って良さそうだよね。手裏剣道場と違うんですね、忍者屋敷。なんか緑色のやつがいたって言ってたんだけど、忍者屋敷からくり、仕掛けだらけの忍者屋敷、それがこのからくり。お主は無事に脱出できようかな。今すぐ挑戦しよう。どうしましょう、仕掛けだらけの屋敷ですって。無事にだなんて、もしかして危ない仕掛けとかいっぱいあるのかしら。私そういうの超面白そう。そっち仕掛けだらけの謎を解いて忍者のように駆け抜けて脱出をするんですわね。今すぐやりたいです。あ、ボム兵さんもよく見たら結構忍者っぽいですわよ。やりたいでしょ。いや、俺はちょっと危ない仕掛けとかそういうの怖いとかはないっすけど、ちょっとな、子供っぽいっすよねこういうの。あ、こういうのはなりきって楽しんだ方が楽しいのに。いや、みんなで行くでいいのかな。周りを見てからの方が良い気がするから見ますけど私一応ね、なんかあるかもしれないから見ますけど私。あ、これ上行ったらなんかあるよ。何やってんのこんなところでくっついてたね。看板の手裏剣が止まっちゃってるんです。え、どういうこと、看板の手裏剣が止まっちゃってる。あ、動くんだこれ本当は。そういうことかな。これ岩の下ね。ところで迷子っぽい人が中に入っていったっぽいですよ。それっぽい声を聞いた。迷子っぽい。え、手裏剣が止まっちゃってるってどうすればいいんだろうね。ちょっとわかんないけど、もう行ってみていいかな。外には何もなさそうですよね。ちょっとわかんないから叩きますけど、行きましょう。あ、俺やっぱりここで待ってるっす。また。あら、そう、でも私たちはもう止められませんわよ。それじゃ行ってきます。ボム兵さんはあれですね、こういうところにも入ってこないよね。忍者を志す諸君、からくりへようこそ。この屋敷から脱出できれば、キノコ流忍者の免許皆伝となる。また、隠れている忍者を見つけた数で、忍者ランクが決まるぞ。パーフェクトを目指し、豪華な褒美があるんですか。褒美って何？いや、ワクワクします。ね、マリオさん、謎に詰まったら、遠慮なく X で私を呼んでくださいね。はい。でも、それでクリアできたら、私の方が真の忍者になっちゃいますけどね。どんな話？からくり始め。すごい。さあ行きますわよ。ではこれにてドローンするんだやっぱり。とりあえずこっち、なんかないかな、なんかないかな、なんかないのか、こっちなのか。あ、ハテナブロック。尻尾もらうんですけど、あのアイテム尻尾使えない。なんで？なんだろうね。あ、忍者見つけた。こうやって進むのか。すごい。いろいろやってみたらいいんだね。開ける。普通に開けちゃった。お、キノピオの忍者がいるんだ。引っ張る？よ、あ、後ろが開いてきてる。閉める、開ける。これ引っ張る。おお、引っ張る。開ける。
もういいかな。引っ張る。なんか人影いた？広いとこに出てきちゃった。おお、あ、こういうところにいるのか。なるほど。あ、そういうことなんですね。なんだなんだって言ってた。何使ったらいいんだろう。ジャンプでいいのかな。マリオのブーツってちょっとハックンだからやってみよっか。そんなに強くない気がしたんだけど。あ、ハック2回かもしれない。マリオブーツじゃない方がいいんだね。ということは、お、ガード、また2回回しかな。じゃあ次からはアイアンにしてみようかな。キラーブーツとかでもいいのかもしれないけど、今回は多分マリオの普通のブーツでいけるはず。はい、なんか敵の強さによって変えていくと楽ですよね。とりあえず1。なんかちっちゃい四角いところが怪しいね。回りそうだから。何もないのかな。踏まないように来てみたけど、ちょっと待って、全部開かないとあれなんじゃない。何にもならないんじゃないこれ。今ちょっと思ったんだけどまあとりあえず床を全部開いてみようかなと思います。そしたら変わりそうだよね。じゃあさっきそれでやったから、今度キラーブーツ1回でできるかどうかわかんないけど、あ、1回だ。強さ的にはこれでいいんだね。なるほど。みんな出して倒した方がいいのかな。怪しいのがあるかどうか全部わかんない。あ、全然わかんない。ちょっと聞こう。助けて。違うところがありそう。壁とか畳とか違うところがありそう。え、全部一緒に見えるよ。壁とか畳とか違うところがありそう。あ、違うわ。これ違う。逆向いてる。おお、なんだ。来ちゃった。まあ、いいか、行こう。なんか走ってるね。外出る。おう、忍者が走っていってる。これ追いかけたらいいのかな。あ、またなんか来た。え、おお、キラっぽい投げハンマー。何それ。壁の隙間も気をつけて。はーい。ちょっとね、武器を壊してしまったので入れましょう。ポイッと投げて遠くに攻撃する。だってとりあえずいっか。痛い痛い。ここでいいのかな。忍者あんまり見つけてないけど、まあ出たからいっか。よし、これはやってこう。たっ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 たと。ああ、ここか。
できた。あれ？どこにも行けない。あ、行けそうな感じにはなってない。行けそうな感じかと思ったんだけどな。ないですね。ないね。お、ハテナブロックあった。これだけ？あ、こういう感じ？なんか違うとこ閉めてみる。よし。セーブ。で？お！階段。楽しい、ここ。よし。なんか危ないよね、これね。怪しいよね、か、なんかね。お！うわ、めっちゃいる！ウェーブバトルになりました。ちょっと、頑張って勝ってこようと思います。使った方がいいですよね、多分。食べる。よし、神の手やってみよう。掴んで引っ張る。なんか怒ってるよ。ちょ、ドッスンなんじゃないこれ。やばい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 。まずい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 、おい、はー、ひどい。あ、出てきた。ここ出口？カラクリクリアだ。おー、忍者になった。やった、クリアですわ。謎を解いた私が今日から忍者ですわ。やった。でも実際に駆け抜けてクリアしたのはマリオさんかも。二人で忍者ですわ。見つけた忍者19。普通、まあ、これ、全部見つけたら面白そうだよね。すごいね。一応これでクリアはできたみたいなんですけど、緑色のって言ってたのがいなかった。あれ？ねえねえ、緑は？緑の人いなかったよ。もちろんですわ。緑の人なんて、いたかもしれないし、いなかったかもしれない。もう一回遊ばないとよくわかんないかも。え？え、マジで？緑の人わかんないんだけど。まずい。あ、もう一回行って探してきます。マジか。ここ？お、なんか出た。関係者以外立ち入り禁止だって。
あ、これでもうキノピオいないんだ。動力室だって。あ、そっか、仕掛け。外の手裏剣がって言ってたよね。あ、緑の人いた。なんだ、ルイージじゃん。ギリザギザ。え、どうやってあげればいいんだ。ルイージを探しに来てたの私。これかな。回った。ルイージ降りてきて。動いてる動いてる。早く早く。お、助かっ、あ、助かってる。それよかった。あ、戻った。あれ、助かってない。何やってんの。なんだ、緑の人ってルイージだったんだね。ありがとう兄さん、助かったよ。ところで兄さん聞いてよ、探してたピーチ城の鍵をついに見つけたんだ。はいどうぞ。それマスターキーじゃない、エドランドの、オエドランドのマスターキー。こら、盗っと良くない。その鍵なぜかこのオエドランドのスタッフルームにあったんで、あなたがダメじゃない。その後おっかないワンマンから逃げたら迷子になっちゃってさ、気づいたらこの変な地下室に迷い込んだってわけ。ルイジさん、いろいろとご苦労様でした。この鍵私たちも探してたんです。助かりましたわ。でも残念、ピーチ城の鍵じゃないみたいですよ。あっちゃ、え、違う鍵なの。しまった。大事そうに壁にかかってたから、てっきりピーチ城の鍵かと思っちゃって。なんでそんなとこにあるって。あ、これあれですね、いろんなところにあの緑の人で出てくるパターンだねこれね。あんな目にあっても全然めげないんですわね。ルイージさんって偉いですわ。でもやっぱりどこか話が噛み合ってないかも。ま、紙テープが全部取れたらピーチ城の鍵は必要になるし、ルイージさんにはこのまま頑張って探してもらうのがいいかも。とはいえなんだかんだでマスターキーが見つかってよかったですわ。これでお城の門が開けられるかも。なんだ、ルイージじゃん。最初からこっち来ればよかったんですねこれね。よし、どうかな。普通。あ、もう少しでパーフェクトだったんだって。ナイス忍者。尻尾、どこにいたんだろう、全然分かんなかった。まあいっか、ルイージ見つけたんでこれでもういいことにしましょう。お城のマスターキーもゲットしたので、これで門の前にもう行っていいんじゃないかな。緑の人が走って出てったっすよ。新手の忍者っすかね。あんな格好してたら逆に目立つと思うけどな。ルイージだった。そのルイージさんがガッチリって噛み合ってってくれたおかげでマスターキーがありましたわ。俺との話は噛み合ってないけど、とにかくマスターキーがあってよかったっす。それじゃあ城の門開けに行きますか。なんか上のやつがさ動いてるからさ、ちょっとそこに行ってみます。なんかあるんだよねこれ多分。乗ってったらいいことあるんじゃないかなって思うんですけど、これあ、やっぱりお、ボム兵だ。やったね。でどうやって戻るんだい。おお、こっち側なら開くんだね。じゃあこれでお城戻りましょう。いやー、だいぶでしたね。ベンチ発見。いやー、そういやオエドランドのオエドってどういう意味なんすかね。うん、オエってなるほど楽しくて、どうしましょうみたいな。え？すごいこと言ってる。おえってなるほどだって。そっ
これはすごいな。よしよし、取ってきたよ。大劇場なんだ、城なんだ。じゃとりあえず開けましょう。鍵、マスターキー。閉まってたところもこれで開くってことですよね。開きました、さすがマスターのキー。それでキノピオさんを助けて紙テープも取っちゃいましょう。そう簡単にいくつかね。大丈夫かな、できるかな。うわほらほら、これってやっぱりやばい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 やばすぎる。なにこれ、えちょっとここ怖いとこだよ。あんなにたくさんいすぎですわ。あいつら俺たち見たら見境なく襲ってくるっす。何かあいつらの目をごまかせるものないっすか。いや、いろいろあるね。あるね。では次回はここから進めていこうと思います。この動画が少しでも良かった方は高評価のボタン、チャンネルのご登録、コメントよろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた、See you!